東京は神奈川県横浜市中区の大岡川に架かる橋である。初代の橋は東海道と横浜港を結ぶ横浜道の一部として1859年に架けられた。当時は野芸橋と呼ばれる木造橋であった。1868年5月8日に大雨で流出。この時に橋の下に船を通せる洋半円形の反りを持たせた。 木造橋に架け替えられた。1872年には、増加する馬車の往来に耐えられるよう、幅の広い橋に架け替えられた。この時に、橋の位置を上手に5メートルほど移され、橋内を申請した。旧の下橋の廃材は、上流の栄橋に転用された。近くに柳橋と桜橋があり、ここも赤州の、見渡せば、柳桜を国き混ぜて、どうぞ、 春の日式なりけるの歌から、東京に名を改めたのもこの時である。1882年には、吉田橋に次いで、鉄製ボーストリングトラス橋に架け替えられた。明治工業史の中で、比類なき出来場へと称賛され、長者橋と共に、横浜中心街や横浜駅などを結ぶ養路としての役割を果たしたが、1923年に、関東大震災で崩落した。 1928年に震災復興事業として掛け替えられ、1983年に改築されて現在の姿になる。東京商店街。奥の橋は宮川橋。南西から北東に流れる大岡川と吉田町通りが交わり、左岸は野毛町、右岸は吉田町及び福富町西通りとなる。歓楽街に囲まれ、周辺には飲食店が多いが、 マンションも増えている。上流の宮川橋との間の野毛川の川沿いには、東京商店街がある。これは1964年の東京オリンピック開催時に、野毛本通り沿いの露店や屋台を集めたもので、以前は、時計店や靴店などの小売店も入居していたが、現在では、ほとんどが、バーや、焼き鳥店などの飲食店で占められている。 南側の福富町西公園の地下は駐車場が設置されている。元橋上流側には並行して水管橋がかかる。ありがとうございます。